はい、おはようございます。七屋の滝本です。キャンプ場を作ろうってことで、一からキャンプ場を作ろうってことで、やってます。ここはうちの土地なんで自由にやっていいので、20年ぐらい全然手つかずにしてて、ほったらかしの状態で、草ぼうぼうでもうすごいことになってたんですけど、草刈りができて、とりあえずのキャンプできるぐらいの広さが確保できたので、今日はねキャンプ料理っていうことでジビエですね。初登場ジビエ、鹿のヒレ肉、これ結構貴重なもんなんですけど、めっちゃ高いまあ値段はどうでもいいんですけど、ヒレ肉ですよ、鹿の。それを、ローストしていきます。はい、キャンプ料理には最適なお料理だと思います。そしてこのキャンプ場をね、一から昨日から作ってるんですけど、今日2日目ってことで、とにかくね、人の手でできるだけコツコツとやっていくつもりなんで、1年か2年か3年かかるかはね分かんないですけど、完成まではね、小屋も作りたいし、家も作りたいし、俺やっぱギター好きなんで、音楽ずっとやってたんでミュージシャンだったんで、最終的にはね音楽スタジオを作りたいなと思ってます。そのままも、この動画にてアップしていきますので、ぜひチェックしてみてください。それでは調理していきます。
うま。いや、自然の中のこのジビエに勝るものないですね。うまい。もうなんか全ての地球の恵みをいただいてる感じですね。うめえ、たまらんわ。